戦後80年平和宣言、どれだけ歳月を積み重ねようとも決して忘れてはならないあの悲惨な沖縄戦、あれから80年が経ちました。この美しい島は激烈な戦火に襲われ、鉄の暴風は豊かな自然と風景を一変させ、貴重な文化遺産、そして20万人余のかけがえのない命を奪い去りました。この地には戦火で散った無数の命が眠り、永遠の記憶が刻まれています。もう一度両親や兄弟の顔を見たいと思いながら、無念の思いで亡くなった命、生きたいと将来の夢見ながらも生への希求を胸に絶たれた命、名付けられることもないまま消えていった幼い命。